前にブレイク現象が起きてた時はアフターコロニー時代のモビルスーツがいたけど、他に違いはあるの？作戦開始の状況が少し違うかな。マカナイさんをエドモントンの本会議場に連れて行くのは同じなんだけど、それを阻止しようとするギャレルホルンの守備隊に奇襲をかけるとこからだね。敵の目を引きつけるために団員たちが奇襲をかけるのが史実なんだよ。私たちは前回と同じく鉄火団として、三日月くんのガンダムバルバタスと秋広くんのガンダムブシオンリメイクと一緒に出撃するからね。え？急に秋広くんって出てきたけど誰？鉄火団団員の秋広アルトランドくん。筋肉ムキムキのマッチョガイだよ。同じ団員なんだからうまく合わせてよ、ヌネさん。プログラマーにそんな対人能力を要求しないでよ。ここは G アームズとして派手に暴れてやろうぜ。僕がキャプテン？ブライトさんと間違えてるのかな。残さずかけるよ、俺の全部。これで最後だからな。ギャラルホルン側は浮き足立ってる。奇襲は成功。あとは団長さんたちがうまくやってくれれば。オルガなら大丈夫だよ、絶対にやり遂げる。こっから先は行かせねえ。私たちは三日月くんと町へ向かいます。筋肉体で敵を抑え込んで。当然だろ、三日月こそ遅れるなよ。ああ、ここで全部終わらせる。ブルーミッションが成立してるのに足りないデータがあるな。でもシミュレーションには細かい際は出るものなんでしょ。ガンダムがいないとなると話は別に。ガンダム決まるストレーカー絶対に必要になるケースなんだけど。俺たちは計画通りまかないのじいさんを連れてエドモントンの議事堂へ向かう。団長気をつけて、何が起こるかわからないみたいです。百も承知だ。鉄火団の未来のためにお前らの命をかけてくれ。突っ込め突っ込め。団長が出れねえぞ。お前たちの思いは絶対に無駄にしねえ。あれ、ゾンデータの異常。団長さん気をつけて。正気か、ナスラ。こんな街中にモビルスーツだと。オルガ、何が起きたの。小隊長三日月くん、先を急ぎましょう。邪魔する奴は全部敵だ。こいつは、ああ、デイクホア。
っとと押し返せ。この橋ってブレイクミッションの時にアフターコロニー時代でモビルスーツが現れたのよね。停止ではモビルワーカーしかいないはずなんだよ。どうしてこれだけのモビルスーツが。いいよ、何でも全部潰せばいいだけだ。ヒマリスのデータが足りないことがエディミッションに影響しているの。オルガ、アトラ、クリテリア、すぐに行く。小隊長、まだまだ敵の数が多いから囲まれないように注意して。逆にチェインブレーカーをぶっ放して弾き返しちゃおう。何それ、一匹一匹プチプチ潰してくよ。どちらにするか、やり方は任せるわ。小隊長、まだまだ敵がいるね。片付けないと団長さんたちが危ないよ。心配しなくても、オルガは一度やるって言った仕事は絶対にやり遂げる。議事堂まであと少しだ、動かせてくれ。出てこなければよかったの。気になるけどエラーは出てない。ブレイクアウトするよ。
一人の力じゃ勝てませんでした。バルバトスのパワーアップ、あんなブースト機能があるなんて、ガンダムフレーム恐るべき性能ね。そんな単純なものじゃないよ、あれは人間が簡単に使っていいものじゃない。え、どういうこと？何かあるの？ううん、なんでもない。さて、いよいよ最後だよ、イノ姉さん。アフターコロニーの時代、サンクキングダム防衛戦ね。オデッサに帰るための最後の修正。いや、このディレクトリのだよ。この他にもあるわけ？そんな気はしてたけど、考えないようにしてたのに。ユノ、ごまかしよくない。ユノ、落ち着いて聞いて、イノ姉さん。Gユニバースは階層構造になってるんだよね。ここは一番浅い層なわけ。管理システムのある階層に行かないと、イノ姉さんたちを送り返すのは無理なんだよ。もう、じゃあさっさとその階層に。残念、ブレイク現象の影響で今は階層、ディレクトリ間の移動ができないんだよね。先に言いなさいよ、他に隠してることはないでしょうね。ないない、私は AI だからね。人間みたいに嘘ついたりはできないし。まったく調子いいんだから。ハロ、早いところあれやって。ハロも嘘つかない。トゥルーミッション発生、トゥルーミッション発生。